ようこそいちごキッチンへ。こんにちは、藤田ひろこです。今日は簡単に作れる絶品ラスクの作り方をご紹介したいと思います。この番組では藤田ひろこのおすすめ情報やパン作りのコツなどをお伝えしております。よろしければチャンネル登録をして楽しみにお待ちください。こちらベルのマークを押して通知をオンにしておいていただくと最新情報をお届けできます。こちらの方もぜひチェックしておいてくださいね。はい、それでは今日もいちごキッチンオープンです。はい、皆さん、作りすぎたパン、買いすぎたパン、余らせてしまってどうしようっていうことありませんか？今の私です。はい、ということで私はね、仕事上たくさんのパンを焼いたり、試作をしたりっていうことがあると、もう本当に消費しきれないぐらいのね、パンが手元にあったりとかして、大抵は人に配ったりするんですけれども、今日は簡単にこう日持ちするようなね、そんなラスクの作り方をちょっとご紹介したいと思います。今日ご用意いただくのがまず食パンですね。これはフランスパンとかバゲットとかね、そういったものをご用意いただいても構いません。はい、そして今日、注目がこちら、ココナッツオイルと、あと美味しい黒糖になります。この2種類を用意してください。ココナッツオイル、いろんなメーカーから出てるんですけれども、こちら のブラウンシュガーファーストっていうのが私おすすめで、オーガニックのね、ココナッツオイルになるんですけれども、こちらとても美味しいので、こちらと、あと八重山本黒糖といいまして、黒糖って売ってあるものも、ちょっとラベルを見てほしいんですけれども、カテルマ糖さんっていうの、これよく見るね、沖縄のサトウキビが有名なところだと思うんですけれども、こちらのね、黒糖を使って、やっていきたいと思います。で、通常ね、ラスク作りって結構バターを使ったりっていうことが多いと思うんですけれども、バターってすごく酸化しやすいのと、あと大量に使うってなると、ちょっとこうメンタル的にもなんか罪作りだなって思うので、ちょっとヘルシーにね、今日はココナッツオイルでやっていきたいと思います。はい、で、これポイントが一つだけあって、今白いんですよ。白い。そう、初めて見た。これがね、真っ白じゃないですか。これココナッツオイルって温度によってこう固まるんですよ。ちょっと涼しいと固まっちゃうんですね。なので、ちょっと固まってしまうとすごく塗りにくくなってしまうので、こういった時は湯煎ですとか、私は電子レンジでね、ちょっと軽くチンしたりして、液状にしてから使っていきたいと思います。こんな感じで固まってます。先生、ちなみにそれって甘いんですか？はい、どう思います？甘そう？甘そうに見えるけど、皆さんはどう思いますか？実は、ココナッツオイル、ちょっとね、食べてみてもらうと分かるんですけど、ココナッツオイルのココナッツの甘い香りはするんですけど、実際に糖分の甘さっていうのは感じないんですよね。ただ味覚の感じ方って、こう嗅覚、香りとすごくリンクしている部分があるので、食べた時に甘く感じる人もいるかもしれないです。でもこれ自体には甘さはないので、今日黒糖に合わせていくっていう、そんな感じです。ということで、みんなで味見してみます。めっちゃいい匂い。うん、いい香り。どうでしょう、甘いですかと思ったニコちゃん。不思議。めっちゃ香りは甘いのに。そう、香りは甘いけど甘くないから、今アッピーめっちゃしかめつらいなって。この父がつけてた香水の匂いに似てる。ああ、そうなんだ。父を頬張ってる。あ、なるほどね。そういうのあるよね。なんかクリームがココナッツの香りとかね。素材の味を知るって大事よ。だからどうなんですかっていう疑問はすごく大事なので、皆さんも初めて使う人はね、ぜひそれだけで食べてみてくださいね。はい、じゃあ黒糖もついでに味見しようという話になったので、美味しい黒糖、はい、ありがとうございます。おー、すごっ。はい、素材を。いい香り。うん、あ、美味しい。違う。全然違うでしょ。うん、なんか本物の黒糖ってちょっと塩味のようなものを感じるというか、コクミネラル分豊富っていうのがね、よくわかると思うんですけれども、この美味しい黒糖と美味しいココナッツオイルを使うっていうのが非常にポイントになってきます。じゃあ、パンをね、ちょっとカットしていきます。で、パンは薄くカットすればするほどちょっと軽やかな感じになりますね。なので、今日は、5ミリぐらいかなの薄さにカットちょっとしていきたいと思います。
はい、じゃあ、パンのカットが終わりました。そしたらこのオイルをね塗っていきます。でちょっとさっきね固まってたので軽くチンしました。で、まあ、半分溶けてて半分固まってるようなそんなぐらいで、こういうシリコンのハケにたっぷりつけたら、それをまずトントントンとこう乗せていきます。でこれ分量はもう適当です。適量を。でココナッツオイルって本当にギルトフリーってよく言いますよね。罪がないみたいな。そうでこれ常温保存とか全然できるので使い勝手が良くて美味しいオイルだなって私は思ってます。でちょっとね値段はするんですけれども、まあ、使う量そんなに大量ではないから。はい、じゃあこんな感じで表面に塗り終わりました。そしたらその上から黒糖をこんな感じでフリフリとしていきます。で今日はココナッツと相性がいい黒糖でやりますが、普通にグラニュー糖とかでねあさり仕上げていただいても全然 OK です。これね黒糖が多いと美味しいのよ。なのでその黒糖のそう塊の部分とかすごく美味しいので、たっぷりかけて、そう、なんか、そう、そうなんです。黒糖ってちょっと置いとくと湿気で固まってきたりするんですけど、ほらこういう風にゴロッとしたダマの部分というか、でもそのダマも全然潰さずにそのまま焼いてもらったら、それがゴロゴロしてなんかラッキーな感じがするというか、当たり的な美味しさがあるので、ちょっと今日はマシマシにしてますね。なんかさっき味見した黒糖が美味しすぎて脳みそが黒糖を求めてますそれはそうかも、ね、美味しそうに、はい、こんな感じでふりかけ終わりました。そしたらこれを160度のオーブンで、まあ、2、30分程度、量にもよりますしオーブンの特性にもよるんですけれども、様子を見ながらしっかり乾燥すれば OK という感じで焼いていきます。はい、ラスク焼き上がりました。ベリーグッドな焼き上がり。めっちゃね焼いてる間ねたまらなく甘いココナッツの香りがしておりました。はい、もうまだかまだかという感じで待っていたんですけれども、こんな感じで焼き上がりです。いいね。もうこれつまみ食いで多分スタイリングするまでいなくなるバージョンだと思います。はいですが、一旦冷ましてね、この後スタイリングをちょっとしていきたいと思います。はい、盛り付けてみました。じゃーん、もりもり。いやラスクね、すごく大量生産するのも簡単なので、もう本当に天板いっぱい焼いていただいて、で今日はね事前に焼いておいたものとちょっとミックスをしておりますということで、もうさっきからアッピーが食べたくて仕方がないということを言ってますのでいやー美味しそう。またいい色に焼けました。今日もいい感じです。じゃあいただきます。うまっ。美味しいでしょ。美味しいんですよ。うまっ、ね、もう秘密を明かしてしまった。うまっ、ね、っていうニコちゃんの表情今完璧に、ね、簡単さでこの美味しさはやばいですね。やばいでしょ。止まらなくなるやつですね、うん、なので本当はちょっと教えたくないぐらいなことなんですけれども、まあ、素材がねいいんだけどもちろん美味しくなるっていうことは当たり前といえば当たり前なんですけれども、このココナッツオイルと黒糖の組み合わせって本当に絶品なんですよ。でこだわる方はココナッツワインに入ってココナッツの実ですね、ナッツというかナッツ売り場みたいなそういった実も一緒に入れていただくとよりココナッツ感が増します。ただ、保存がとにかく効くものなので、ナッツだとちょっと賞味期限とかね気にしないといけないんですけれども、黒糖とかココナッツオイルに比較的持つものなので、これだと、普段普段使いで置いといていただいて、そこからこうやって思いついたら作っていただくっていうことがねより手軽にできるかなと思います。楽しみ。ああ、これはコーヒーが欲しくなりますね。うんうん、コーヒーですね。はい、ということでこの後撮影の後は美味しいコーヒーを入れようと思います。
はい、いかがだったでしょうか。今日は簡単にできて絶品なあのラスクの、ね、ご紹介ということでお伝えをしていきました。役に立ったよ、ぜひ作ってみたいという方はいいねボタンとチャンネル登録で応援の方よろしくお願いいたします。日々の情報に関しましては、SNS ですね、 Twitter や LINE の方でもお伝えをしております。 Instagram もほぼ毎日更新しておりますので、よろしければそちらの方もフォローしてくださいね。はい、じゃあ今日も最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。ごきげんよう、またね。